皆さんこんにちは。教育系オンラインサロンティーチャーズブリッジ代表片野康久です。いよいよ学年末です。子どもたちといろいろ1年楽しく過ごせた。もう少しできたかな。いろいろな思いがあると思います。それは子どもたちも同じです。今回は今年1年の成長を子どもとだけでなく先生も共有し合い、お互い次年度につなげるためのアクティビティを紹介します。まず最初に紹介するアクティビティは学年末マルジンクイズです。これは仙台市の中島拓郎先生の歴人クイズの実践を改編させていただきました。今年1年成長したことを9マスに入れます。この際9マス全部入れなければいけないというご質問もありますが、決して9マス埋まらなくても構いません。そしてこれを朝の会とかに、取り入れまして、誰のことか当てます。時間があればその後質疑応答や感謝のことを述べるのもありかと思います。実はこのマルジンクイズ、ちなみにこのマルジンクイズというのは例えば、山田小学校でしたらば山小クイズとか、山田中学校でしたらば山中クイズみたいに、その学校のね、略称みたいなのを入れてクイズということにしております。で、私の場合実はこの年度の初めにも実はこのマルジンクイズというのを実践しています。年度初めはどちらかというとこの自己紹介的な度合いが、大きいです。で、ずっと単学級の場合ですと大体みんなそれぞれその子たちの特徴っていうのが子どもたちは分かってはいるんですけども、改めてその特徴について気づかせたいというふうに意図しております。また先生はその子の特徴を知る一つの機会にもなります。そして学年の終わりのこのクイズの場合はどれだけその子が成長できたのかを知る機会となります。次にご紹介するアクティビティは学期ごとに成長できたこと、もっと成長できることを付箋にまとめます。成長できたことに関しては明るめの模造紙や付箋紙を使います。もっと成長できることは比較的暗めの模造紙、付箋紙を使います。子どもたちは思い思いに付箋に書き示し、それを貼り付けます。そして貼り付けたものをグルーピングします。グルーピングすることによってクラス全体でここが成長できた、ここは次年度もっと頑張ってみようというようなものが可視化できます。この実践も実は私は学期ごとにやっておりました。この学期ごとにやることによって自分たちが1年間でどれだけ成長できたのかということが可視化されます。もちろんこの学期末にやったことは教室に掲示をします。これは私が6年前に実践したものでそのクラスなんですけども、1学期は比較的このもっと成長できるという青い付箋見ていただければ分かるかと思うんですが多かったと思います。で、右側にが3学期、学年末になりますけども、圧倒的にこの成長できたことっていうのがたくさん貼られているのがわかるかと思います。これによって子どもたちは1年間自分たちはもっと頑張って成長することができたんだなということを実感することができます。最後にご紹介するのは高学年以上、中学校とか高校でも使えるアクティビティです。4月は一言で言えば何々だったけど今は何々です。この何々ですっていうのは抽象的な言葉にすることですね。よく今年1年の漢字みたいな感じで、その自分のその時のことを表す言葉にする。そしてこれを誰が当てる。そしてなぜその言葉が出たのか理由を言う。で、同じように、時間があればその子に対して質疑応答や感謝の言葉を投げかけるということがでより子どもたちが成長したことを共有できます。
ただこれをやるときに、ただこの実践をやる場合、子どもの中でネガティブな発言が出るということがあります。このネガティブな発言が出たときに、ダメだよというような否定的に、その生徒に声をかけるのではなく、このことが次につなげるチャンスというふうに捉えてみましょう。まずその書いたことを受容して、まずその子どもの負の感情に寄り添ってください。そして残りわずかでもできることを話し合ってみましょう。意外と話し合ってみると、本人はネガティブなと思ってたことでもどこか成長できたことが見つかるはずです。そしてこの子に対する発表については、見つけてそのまま発表するってこともありますし、ちょっと言えないんだけど、でも次の次年度はこういうふうにやってみようというふうに発言がありましたというふうに先生が言ってもいいです。またはさりげなく発表をスルーするという方法もありますので、ネガティブな発言が出てもそれはそれで受け止めてあげてほしいなと思います。以上、3つのアクティビティを紹介しました。ぜひあなたのクラスでどれか実践をしてみてください。最後になりましたけども、教育系オンラインサロンティーチャーズブリッジでは LINE 公式アカウントを開設しております。ぜひティーチャーズブリッジの LINE 公式アカウントにご登録していただき、日々の仕事に気づきを得ていただければと思っております。LINE の方では日頃の授業作り、学級作り、生徒指導などのアイディアや書籍の紹介、または当サロンで開催するイベント等での優待のご案内をしております。この LINE 公式アカウントに登録していただくと、登録のお礼として仕事術、授業作り、学級作りに関する有料級の動画3本、そして仕事チェックシート、授業作りシートをプレゼントしております。ぜひお気軽にご登録をお願いします。ご登録の方は無料です。以上で動画の方を終了いたします。最後までご視聴いただきありがとうございました。